はい、皆さんこんにちは、しなたんです。はい、今回はですね、購入品を紹介していこうと思うんですけれども、今回が H&M とベルシカで購入したものを紹介していこうと思います。 H&M は結構定期的にやってると思うんですけど、ベルシカ久しぶりにちょっと購入してみたので、でめちゃくちゃ可愛いものをゲットできたので皆さんに紹介しようと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで早速紹介していきたいと思います。ではまず H&M から紹介していきます。ではまず一つ目がじゃじゃーん、こちらでございます。もうダウンベストなんですけど、私ザラのねブラックのダウンベスト持ってて、でめちゃくちゃダウンベスト使えるんですよ。いろんなのに合わせやすくって、でしかも可愛くて、質問も結構もらったりとかするんですけど、ベルチが欲しいなと思ってて H&M でパーって見てたら、カーキ色のダウンベスト見つけて、これがすごい形も綺麗だったし、すごい可愛い色味だったので買いました。ダウンベストってこう重ね着がしやすいので、まあ、今の時期本当に今ぐらいがすごく使えるなって思ってて、なんかアウターの上から重ねても可愛いし、袖がない分全体的にボワってすることも少ないと思うから、そこも私は好きで、結構ダウンベストはブラックのやつ着ることが多いので色違いも買ってみました。この色もねめっちゃ可愛いですよね、まあ、デニムだったりとかブラウンでも可愛いと思いますし、同じようなカーキカラーとかでも可愛いと思うし、ホワイトでもブラックでもいけちゃうので、結構これも着回しできそうだなと思って買ってみました。では続いて2つ目がじゃじゃん、こちらでございます。またダウンですよ。もう私ダウン大好きすぎて、やっぱ真冬はダウンしか着れない。もうダウン1回着てしまうとそのあったかさに他のアウター勝てないので防寒するならダウンが一番いいかなと思うんですけど、これねなんか色がすごい不思議な感じなんだよな。ちょっとブラウンっぽくも見えるし、でもグレーだし、絶妙なカラーでとっても可愛いです。これもあんまり見ないカラーかなと思って買ってみました。でこれめっちゃ軽いんですよ、マジでダウン軽いの多いと思うんですけど、その中でも割とトップレベルで軽くって、このボリュームでこの重さちょっとびっくりしました。私もしっかりと中に綿が入ってて、もうこれがねすごい気持ちいいですよあったかいし気持ちいいし、あったかいし気持ちいいし軽いし、これマジで最強のアウターをゲットしました。これはねさっきのベストよりもしっかりとボリュームがあって、結構オーバーサイズです。であとすごい気に入ってるポイントがあるんですけど、この首元襟のところがしっかりと高さがあるんですよね。ここに紐もついてたりとかするので、苦しかったら緩めればいいし、キュッとさせたかったら絞ればいいしっていうので調節もできるんですけど、やっぱこれがね高いのであったかいんですよね。マフラーだったりとかもそうだと思うんですけど、首元を覆うとマジであったかくなるので、これは本当に真冬極寒の日とかにはもってこいなアウターだと思います。裾もこんな感じでドロストできるようになっているので、ダウンってやっぱボリュームがあるのでこうズドーンっていう感じになりやすいと思うんですけど、これがあることで裾をキュッと絞めることができるので、シルエットもすごく綺麗に見えるかなと思います。これはマジで買って正解なアウターでした。多分これからたくさん着ると思います。続いて3つ目がじゃじゃん、こちらでございます。私もうこのブーツマジで気に入ってて、マジで気に入ってるんですよ本当に。めちゃくちゃ可愛くないですかこれ。これもなんかちょっとダウンっぽい感じのシューズなんですけど、こういうシューズが多分ビトンだったかな出てて、それがすっごい可愛いなと思ってたんですけど、やっぱそんな私にはもう手の届かないブランドのやつなので、なんか他にないかなと思って見てたら H&M で新しくこれが出てて、もう買うしかないと思って買ったんですけど、マジで可愛いんですこれが。こういった素材のシューズ、なんか雪山に行く時とかスキーシューズみたいな感じのならあるとは思うんですが、普通に日常で履けるようなものでこういうのってあんまなかったなと思って、なので H&M 見つけた時にもう即買いだったんですけど、まずあったかい、本当にあったかいですこれも。だから冬とか寒いなっていう時とかもいいと思うし、このナイロンのダウン生地になっているのですごく柔らかいんですよここが。だから靴ずれも全くない、靴ずれどころかもう履いてて超気持ちいいぐらい履き心地がいいので、もうこれはねこの冬多分大活躍してくれるシューズかなって思ってます。まあ、ただこれ結構ボリュームがあるのでスタラップとかはできないなっていうのは感じてますね。まあ、なので足を綺麗に見せてくれるっていう面ではそこまでなシューズなんですけど、でももうこのフォルムといい形といいそこはめちゃくちゃ可愛いのでたくさん履くと思います。でこれね実は色違いというか、まあなんか素材は違うんですけど、
けど、同じような形のシューズがもう一個あったんですよ。でもとりあえずそっちはやめといたんですね。でもこれが届いて履いてみた時に、うーわかわいいと思って、これはもうもう一個の方も買うしかないと思って、追加でそっちの方を購入したんですけど、これがねまた可愛いんですよ。いきますよ、せーの、じゃん、これもう超可愛くないですかこれ。どうしよう、ほんとこれはねまだ履いてないんですけど、もう絶対可愛いじゃんっていう、やばくないですかこの破壊力、なんだこれマジでもう超可愛い、本当に。私ずっとムートンブーツが欲しいって言ってたと思うんですけど、なんかムートンブーツ的な感じだけど、でももう全部ファーになってるシューズで、もうこれが可愛くてたまんないんですよ。で中までファーになっているので絶対だいあったかいし、それも結構厚みがあったりとかして、もうこれがね超可愛いんだよな。やばくないですかこれ、どうしよう。みんな最近買ったシューズの中では一番お気に入りかな、これが。この2つが一番お気に入りです。もう早く履きたいこれ。結構このソールで重みがしっかりとあるんですけど、でもあの履き心地はマジで良かったので、長時間歩いてても全然疲れないシューズだと思います。マジでお気に入り。はい、ということで A ちゃん伝聞は以上でございます。続いてヴェルシカに行きたいと思います。ではまず一つ目がじゃじゃん、こちらでございます。それでも着ていたアウターなんですけど、これめっちゃ可愛いんですよ。ムートンジャケット、私何回目だ今年紹介するの。でもそのムートンジャケットのベストバージョンなんです。袖がなくなっちゃったっていうバージョンなんですけど、やっぱさっきのねダウンベストと同様、ベストのアウターってやっぱり重ね着をした時にめっちゃ可愛いんですよね。そうだからこれも絶対可愛いと思って買いました。ムートンジャケットのベストバージョンってまあいろいろ最近は出てると思うんですけど、今まであんまりなかったアイテムだなと思って、でそれをベルシカで見つけたので、ベルシカだったら手の届きやすい価格だし買ってみようと思って買ってみたんですけど、これも超可愛いし、しかもあったかいです。やっぱボアが中についてるので、で首元もしっかりとこんな感じで襟があるので寒い時は覆えるし、これもめっちゃ気に入ってます。で結構ね軽いです。結構軽いので着てても疲れにくそうだなっていうのも思いました。裾はゴムになってたりとかして、ここもすごい可愛いですよね。なんかインパクトがあって、あと色合いもすごく使いやすい色合いで、濃いブラウンとちょっとベージュっぽいボアで定番な感じでめちゃくちゃ可愛いですよね。このアウター本当にこの間届いたのでまだ着れてないんですけど、いろいろと着ていこうと思います。なんかデニムとかとも合いますし、あとはスウェットとかとも合わせたいですね。あとなんかミニ丈のボトムスとかでも可愛いと思うし、いろいろ着回していこうと思います。楽しみ。はい、では続きまして2つ目がじゃじゃん、こちらでございます。パンツをゲットいたしました。もうねスウェットパンツっていうのはいくら持っていても使えるので、私はスウェットパンツいろいろと買っちゃうんですけれども、今回でもこれは形が普通のスウェットパンツ、普通のスウェットパンツってなんだって感じですけど、よくあるスウェットパンツとはちょっと違ってストレートなパンツになってます。なんか普通のスウェットってちょっと裾がこうキュッてなっててジョガーパンツっぽくなってると思うんですけど、これはもうまっすぐな感じでストンと落ちるタイプのスウェットパンツです。この形私ずっと欲しくって探してたんですけど、ヴェルシカで見つけて、太ももに入ってるこのワッペンがすごい可愛かったのでこれにしました。さっきのジャケットとも絶対合うと思うので一緒に着たいなっていう風にも思うし、あとさっき紹介した靴、イチャンダルのこのブーツとかを裾をブーツインしてあげても可愛いと思います。使いやすいメランジのカラーでいろいろと合わせやすそうだし、これ裏肝じゃなくって裏毛になっているので、だから全然オールシーズン使えるんですけど、逆に冬はちょっとこれ1枚だと心もとないかもしれないので、この中にまあなんかレギンスだったりとかヒートテックとか履いてあげて履こうかなっていう風に思ってます。ウエストには紐がついてるのでそこも調節できるし、サイドにポッケが1個ずつついております。裾はまあ切りっぱなしみたいな感じかな。これも絶対使える。はい、ということであっという間に続いてでラストなんですけれども、ラストがじゃじゃん、こちらでございます。このパンツが超可愛くて、デニムパンツなんですけど、ヴェルシカって結構こういう攻めた感じのパンツも置いてたりとかするので、私もよくチェックしてて可愛いなって思ったやつがあったら買ったりしてるんですけど、このパンツも私ドタイプで今回買いました。なんかねこんな感じになってて、まあ、ブラック系なので色々と合わせやすいかなって思ったのと、結構これ足細見えすると思います。こういう感じでラインが入ってるので、しかも大きめなラインなので、そこで割と足のカバーというかもできそうかなっていう風に思
思いました。実際履いてみてもすごくシルエットも綺麗だったし、丈も十分にありました。なんか個人的にベルシカってザラとの姉妹店だと思うんですけど、ザラのサイズ感に比べるとベルシカの方がちょっとちっちゃい気がするんですよ、私的に。なのでザラのサイズのワンサイズぐらい大きめなもの、まあ、物によっても全然違うと思うんですけど、私は大体ザラのものよりもワンサイズ大きいものをいつもボトムスは頼んでますかね。なのでザラは34とかをいつも履いてるので36が良かったんですけど、36が売り切れだったので38にしました。38だとちょっとやっぱウエストがだいぶ大きかったので、まあ、ベルトをしたら全然問題はなかったのでベルトしながら履いていこうと思ってるんですけど、これはね若干伸縮性あったかな、そんなにめっちゃあるってわけじゃないんですけど、なんか見た目よりはっていう感じのストレッチが効いてるので割と履きやすかったです。これもで後ろはねポッケがないデザインでした。これもこれで可愛いですね。はい、ということで今回はこんな感じで以上でございます。いや今回もめちゃくちゃ可愛いものをゲットできたので大満足でございます。もう個人的にはあのシューズが大優勝なのでぜひ皆さん見てみてください。絶対こういうブーツこれからいろいろ出てくると思います。個人的に海外系が好きな方は絶対に好きな感じだと思うので、よかったら皆さん見てみてください。 H&M なのでそんなにお値段も張らないと思うし調整もしやすいかなと思います。私もこれ使っていろいろとコーデ上げていくので、まあ、インスタとかもなんかチェックしていただけたら嬉しいです。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。